わしら福島隊は福島県各地に咲き誇る美しい花々をモチーフとしておる。まずは自己紹介から参ろう。はい。わしは日本三大桜の一つ滝桜美春と申す。福島の空の玄関口を彩る大輪の花、須賀川牡丹と申します。秋あでやかに種に色づく、私夏井川もみじと申しますわ。本当の空が広がる日本松菊葉と申します。どうぞよろしくお願いいたします。わしら福島隊はこのようにダンスパフォーマンスやおもてなしを通して福島県の魅力、加えて現在福島県にて開催しております福島デスティネーションキャンペーンを全国の皆様へ PR しておる。はい、三春さん、福島デスティネーションキャンペーンって何ですか？何ですか？何ですか？お主本当知らん？知らん。お主仮にも福島県の栗だよ。あ、栗？栗？あ、栗？あ、そう、あ、そういう風にお考えの皆様もいらっしゃるじゃないの。では改めてこちら説明させていただくと、こちら JR と福島県、そして地元の旅行会社様が、協力し合って福島県の魅力を全国の皆様に発信しようという、そういう旅行キャンペーンでございます。花食、温泉と様々な魅力が福島県にはございます。その魅力、まずはわしらが歌でご紹介せねばの。そうですね、では元気よく参りましょう。参りましょう。福島みなとらさんでスタート。通勤ラッシュバージョンでお送りいたしました。いや、
ありがとうございます。なかなかありがとうございます。見事な貢献感想でございます。よかったです。さすがでございます。さてさて、本日こちらの会場をお借りいたしまして、福島まるごと、まるごと福島フェアが開催されておりますが、はい、皆様もう満喫しておられますでしょうか。もういろいろ回ってみて、そして何かこれ買ったな、いいなというふうなのが見つかったという方よし、はい、いらっしゃいました。よかった。いやよかった、ありがとう。もうバッチリパンフレットもいただいて、嬉しいですね。もうありがとうございますね。この福島ディステーションキャンペーン、さまざまな企画がございますから、ぜひパンフレットから吸収していただきたい。そうディステーションキャンペーンなんですけれども、あの甲冑とかも着れますから、ぜひね、私たちと似たような格好したいなっていう方、似とるのかな。はい、甲冑でわしら着物じゃん。そうですけども、ね、それだとちょっと違和感なく福島隊に入れるよということでね、はい、メンバーちょっと募集したいなと思いますけれども、さて、皆様、土屋の物産はご覧になられました？結構おいしい、結構ね、ママドールとか名物定番のものじゃなくて、今回は結構おしゃれな珍しいもの持ってきてるんですよね。そう、おしゃれなものがたくさんある中、私のおすすめは何ですか？たまりせんべい。せんべいかい。いいじゃないですか、せんべい。ちょっとこの素敵なお姉さんがね、もう一枚食べたら本当止まらなくなるんですのよ。サクサクしててとっても軽いおせんべいですわ。そうですね、基本は醤油なんですけども、山塩も置いてありましたのよ。あ、本当？塩も楽しめますわね。あ、ぜひね、そちらの北方のおせんべいでしたね。そう、北方のたまりせんべいでございます。ね、あれね、結構硬いせんべい、私硬いせんべい好きなんですけれども、薄くて軽くて、あれも結構美味しいんですよね。気づくと一箱食べてるパターンですよね。あれマヨネーズつけるとね、美味しいんですよ。ぜひね、皆様もお試しになっていただきたいと思います。じゃあこちら甲冑着たり、美味しいものを食べていただいたりして、福島県この東京駅でも楽しめるんですけれども、ここはぜひね、福島県ぜひ実際に足を運んでいただかないと味わえないものがあるんですよ。ありますわよ、ね、今の時期ですとやっぱり花、桜ですわね。そうですよね。東京の桜はもう結構散ってしまったところもあると思いますが、福島県はもうこれからお花見ですもの。はい、ね、そうなんです。私たち先日花火山公園、ね、行かせていただきまして、もうすごかったですよね。綺麗でしたわね。山全体がお花なんです。本当に桃源郷という、ね、名前がぴったりですね。あとはあともう一箇所紹介しますよ。そう、あとですね、いっぱいあるんですけれども、会津の鶴ヶ城、こちらの再建50周年を記念いたしまして、リニューアルして、もう実はさまざまな企画展展示とかもありますのでね、ぜひ行っていただきたいと思います。お城と桜っていうのもいいですわよ。いいでしょう。やっぱね、こう古びたじゃないや、古びたなんて言っちゃうんですけど、でもお城と桜もいいけど、私のおすすめはやっぱり夏井川の夏井千本桜かしら。自分の名前って言うと言うんですよね。私日本松の霞ヶ城の桜だって本当に綺麗なんですから。それ言うたらまずは三春町の滝桜でございます。またね、福島県花の名所いっぱいありますけれども、一番の名所はやはり須賀川にある須賀川牡丹園でございます。皆様またね、そうやって福島ディスティネーションキャンペーンの機会を利用して、ぜひ福島県に皆様遊びに来てくださいませ。お待ちしております。それでは本日お集まりいただきました皆様への感謝を込めて、わしらのテーマソング笑顔の島をお送りいたす。どうぞ。Yeah.
ありがとうございます。さて、それではもうおなじみじゃのわしら福が満開福島大名物、皆様とご一緒に福が満開福拍子を行う、はい、拍子は皆様もご存知三本締め、チャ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 でございます。ぜひ皆様元気よくご参加くだされ、よろしくお願いいたします。お願いします。それでは毎度かの、はい、はい、本日お集まりいただきました皆様のご健勝、そしてこの東京駅のさらなる発展、さらに本日のまるごと福島フェアを通し、皆様が満開の福に包まれることを願って、お手を拝借よー、福が満開福の島よ、福が満開福の花、福が満開福島県、私たちのパフォーマンス最後までご覧いただき誠にありがとうございます。さあ、この東京駅まるごと福島フェア、じっくりご覧になっていただきまして、次はぜひ実際に福島県に遊びに来てください。それでは皆様、福が満開の福島に金銭ご覧しょくしてくんせー、ありがとうございます。ありがとうございました。福が満開福島大祭によるステージパフォーマンスでございました。